けてます。もうすぐ上がるでしょうね。海苔のセット3列あるんですけど、丘ほどシャコ、沖はオコゼとかエビとか赤ゲタですね。自分はあんまりシャコがあんまり取るのがあんまりちょっと苦手なんで、だいたい毎年沖ベタやってます。今年ののり網の下はどんな感じなんでしょうね。では1番目です。今年ののりの下1番目です。もうこの海藻は毎年のことですね。これとエビはまあたくさんいると思ったんですけど、やったーってこれじゃありません。もうタイヤギも今年貝多いんですよね。やったー、早速1番目からっていうか、多分1番目から3番目で取らないともう多分みんなでやってるんで、ヒラメはまだ塩で入るかもしれませんけど、カニはもう 4,5 番で取っちゃうでしょうね。オレンジのやつです。しかもやった、うまそう。早速1つゲット。シャコも見えてますね今年は。まあ拾えるんがいるかどうかですね。ここらは拾えそうですけど、もう船だらけなんで網をつけるのも大変。どこにつけようか。近い。よく道具同士がね喧嘩するんですよね。なかなか寄り始めることもできない。とりあえずやりました。おお、すげえパワー。拾えますね。あともうエビはやばいぐらい、ほんとやばいぐらいいますね。もう何本でも出てくる。まあ今年エビ多かったんで多分そうだろうなと思いましたが、カニ取れたんでヒラメ取りたいですね。ヒラメはね川に近いほどいるんで、あっちの方が多いんですよね。あと赤ゲタもねあっち側が多いですね。オコゼとかも忙しい。めっちゃ忙しいです。エビがすごい。一応死んでるエビ寄ってるんですけどもう寄れない。動眼車庫まあまあですね。沖ベタの神の橋です。ヒラメに期待しましょう。今中間ベタ上がってます。2番目わざと泥まみれになるように漕いでますけど、こっち軽く来ましたね。海藻があるんでね、のりの下はもうワイヤーしっかり飲めないと道具が飛ぶんですよね。連続。やっぱり神の橋まで行ったおこでいますね。米価も見えてますね。おかずにしましょう。生きてるやつだけ売ります。2番連続。鳥貝パンパンおかずですね。もうすれちゃってるんでおかずにしましょう。ナマコはもう取ってはダメです。リリース。なんか途中に引っかかってめっちゃナマコおるな。でももう4月から取っちゃダメです。取っちゃダメというか、
やりましょう。急いでやらないと。もうカニは通ったもん勝ちですからね。いい話だし、この動画こういう抜けのやつをよりしまでははって言ってるんですけど、これはすごい。色もいい。やっぱ神の橋まで行ったんでイイダコも多いですね。よいしょ。これは忙しい。それにしてもこれはもうかなり忙しい。25分で処理できない。エビが少なかったです。これだと1番目の半分ぐらいですね。まあ楽でいいんですけど、どっちにしても25分かかってるんで、もう酔ったらすぐ負けです。3番目です。しっかり泥まみれ。ゲタが木の枝と一緒に全部で3つ4つやっとゲタ出ましたね。時間だったんかな。でかっ。ほうわ、こんなんにやられたらもう大事ですよ。おいしい。ナイスナイス。こっちもチヌもナイスですけど、これで3番連続かな。シャークも大きいのがね出てますが、鳥がいい。ナイスサイズ。ヒラメは全然来ませんけど、これでカニいくつ目ですかね。3つ目、いや4つ目のカニです。これすごいですね。本当にやばすぎでしょう。ワカメが入り出しましたね。今までなかったのに急にワカメ。これまだ持ってますね。今回はゲッタ多め。さあ次こそヒラメ来い。持ったらすぐ負け感が半端ない。もうさすがにカニは来んでしょうから、そろそろヒラメ来てほしい。暴れてないですね。ヒラメは無理かな今回も。よいしょ。ワカメだらけ。ちょっと綱が甘かったから出し方がちょっと寂しい。ゲタもいない。
コーン今来ましたね。なんかみんなも取ってるから明日はちょっとあんまり値段に相場にちょっと期待できないかもしれないんですけど、それでももうめちゃくちゃ嬉しい。グッドすぎる。上側をねちょっと集中してやってみたんですけど、ゲタがいたから、ゲタもおらんしエビが寂しい。ちょっと下側にまた行ってみましょう。今なんかねもう一本見えた。ヒラメではないと思います。多分こっち飲み込めなかったんでしょうね。来てるかな。来てますね。でかっ。飲み込んでたやつのよりでかい。とても逃がしちゃいけないサイズ。結局ゲタはいなかったですけど、かなり闇になりました。今回も順調すぎる。よいしょ。いいですね。いい、めちゃくちゃいい。ただあと1時間でね潮が変わるんですよね。潮変わったらねまた真水が川から来るんじゃないかと思うんですけど、ちょっとそれが心配ですね。タコも多いしシャコもいるのに真水来て殺したら意味ないですね。えらいしんどい。これはかなりハード。何番目ですかねこれ。何番目？5番目？4番連続当たったんですかね。カニがヒラメコンすかね。だんだん傘が変わってきましたね。みんなで一番上の傘もう浮かしたんでしょうね。これだったのになくなってきました。じゃあこうでっかっ。さっきのよりでけえ。やばすぎる。これはちょっといくらんでも両手サイズ。もう手乗りではない。ガチでやばいこれ。ほんでねそこ川なんですけど水来てる。もう潮目見えてますね。これちょっと映ってないと思うんですけど1キロぐらい向こうなんでどうしよう。車庫いいとこもったいないですね。一旦池に帰ろうかどうか。これはちょっと悩むとこっすね。どうしよう本当に。して車庫出ましたね。ただ真水が来てるということですね。一旦帰るというよりも帰らんといけんかもですね。これ全部死にそうな気が。タコとかシャコとか今まで取った分が。今何番やりましたっけ。ちょっと何番やったかわからないですけど、でもまあ十分、もうすでに十分は十分。ガラエビなんか3月の1日分もう多分取れましたね。何番目ですかね今。5番目。おでっかもがい。これもおかず。あんなでかいもがい初めて見ました。映ってますかね。ちょっとあまり濃くないんで分かりにくいですけど、もうすぐそこまで来てます。真水。もうここらで切っとかんと、この生けすの中に真水が入ったらもうシャコとかタコ全部死んじゃうんで、
でしょうね。明らかにもう色違う。ちょっとクリーム色ぐらいだったらまだ生きるかもしれませんけど、これはもう食らったら絶対死にますね。ギリギリで切ってます。これでもう帰りましょう。あげた後いつもいるんですけど、まあその代わり今年は車庫の年ですか。毎年違うんですけどね。ただヒラメは毎年安定しているんですけどね。下り潮になった途端に風まで出ました。もういくらしもいいけど真水いくらでもこっちまで追ってくるんで、ノリがあったらもうね、もうそこまでですからね。これ取り込んで帰りたいと思います。もう他の人たちも帰れてますね。急に出た。これもほんと塩でね、急に入ったりするんですよね。よし。お、ヒラメ？なんかヒラメがいたようだ。で、カニもいましたね、今。おー、ヒラメ最後来た。でもちっちゃい。これはダメですけど、カモメを確認して、こい。まあでもいるのはいるのようですね。綺麗だからいっか。ラストはカニとヒラメのコンビで。ではこれで帰ります。これがサムネでもいいかもね。なんかでかいゲタおったらこういう感じでも。お疲れ様でした。お魚を片付ける前に、はい、申し訳ないですがゴミの片付けを手伝ってください。はい、すごいですね。あまりに忙しすぎてもうちょっと。あれがおる。いいとこラッキー。空き缶の中にいたんでしょう。やりました。もう死ぬけん帰ってきました。真水がもう目の前まで来てます。はい、あまりに忙しすぎてちょっと片付けれませんでした。了解です。夫婦です。早く帰れてよかったかもしれない。腰が持ってなかったから一日やったら。今年はノリの後ヒラメおらんなと思ったらラストにおりましたわ。やりました、やりましこれぐらいのやつですけど。でも甲殻類が激しい。た。やったカニ、シャコ、ー。お、エビ。やったー。すごかったね、本当に。まあでも確かに水当たらんようにしてるよ。マジで忙しかった。はい、お疲れ様でした。もうええん。 5、6番しかやってない。6番かな。そう。じゃあこっち。 6番でな。お、シャコシャコが6番おる。でこれだけ。しかも下りの水吹き出してからすごいおったんよ。おで帰らんといけんことに。あとはすごい量。お、おるが。 6番でやりました。まあ、シャコがおい1日分以上。まあ一番いいところのこれですね。やったー、落ちたそうなんや。なんか1番だけやったからすらー。うん、ずっと追ってくれた。やりました。でちょっとゴミの片付けをお願いします。はい、お疲れ様でした。皆さん今日も家族のためにお疲れ様です。戸郷地黒ブレンデッドウイスキーです。ウィルキンソンジンジャーエール。最後にフロートさせて。お疲れ様でした。しびれる。
うまいけどジンジャーが勝っちゃいますね。スモーキーシューの後にフルーティーな酸味、甘みが最後にきますね。これ鳥がいず誰がいいヒラガラエビシバエビですが、今日はメインはこれではないんです。今日はこちら大阪府堺市、大阪の方からねいただきました犬鳴ポーク。皆さん聞いたことあります？自分も初めて聞きました。もはや豚に見えない、色がピンクじゃない、うまそうですね。今日のポン酢は広田のポン酢でいきたいと思います。これ薄口なんですけどね、濃い口の方が美味しいんですよね。ただ薄口しか売ってなかったですね。濃い口の方が美味しいっていう形と違うな。濃い口の方がね、イイダコしゃぶしゃぶに合うんですよね。友人がイイダコのしゃぶしゃぶにハマってるっていうのを聞いてやってみたら、自分もハマってしまいました。ポン酢はいろいろ使っていますけど、イイダコしゃぶしゃぶは広田のポン酢が合いますね。これ吸盤のつぶつぶ食感がたまりません。ではちょっと犬鳴ポーク行ってみたいと思います。大阪では有名なんですかね。ちょっと聞いたことがありませんが、しゃぶしゃぶで行ってみたいと思います。うわ、もうポークじゃない、色がポークじゃない。自分は多分お高いであろうポークを生まれて初めて食べましたけど、下に置いた時のファーストタッチがもうまず全然違います。もうファーストタッチでもう匂いがすごいいい匂いだし、舌触りがすごくいい。それと驚くぐらいに甘い、びっくりするぐらい甘いです。だんだん年とともにね、牛肉がだんだん苦手になってくるんでですね、これはちょっと本当にかなりいいかもしれません。甘さにびっくりする。皆さん今回もご視聴ありがとうございました。綺麗にせんと。なんじゃそうか。